思います。この新曲は宇宙の創造から地球の創造、人類の創造、そして私たち人間が地球と共に共存して生きていくという壮大なストーリーをもとに作りました。そしてそのストーリーの中に高知のよさこい踊り、そして讃岐のいちご舞歌を組み込みました。曲中の歌はリーダーの白藤太一、そして私ブルーフェニックス曲唱サイが歌っております。そして森の精をイメージした緑の衣装、この3点でこの新しい白虎のよさこい舞の世界が完成しました。今日は皆様に感動をお届けするために一生懸命踊りたいと思いますので、どうぞ心ゆくまでご覧くださいませ。それでは太一ウィズ白虎連2014天津綾、ご覧くださいませ。人は誠の響きを放つ。